どうもこんにちは。節穴通り越して鉄穴の目をした鳥です。今回は、水ちゃんセンター記者穴沖様と、自信満々に予想して見事に外す、どこかのまとめサイトの管理人を見ていこう。水ちゃん来たー。どうした大丈夫かー。水ちゃんセンター来たー。マジで？ふんちゃんよね。腰大丈夫かね？良くなってきていると考えていいのか？水ちゃんがセンター張ると思っていました。同感だ。空中キャシャーシャーと川田さんセンターだ、にちゃり、とか言ってたよな。センター判明しましたとか言って全然判明してないのくさ。投稿者として恥さらしもええとこやな。もうやめて管理人のライフはゼロよ。腰のパラダイスは心配しなくていいってことか。これは朗報。何気に2001年組が横並びなの熱い。通過2列目強くてくさ。ナノちゃんフロント嬉しい。ひなのは近々センターを任されそうだな。と川田センター説外した鳥が申し上げております。ひよ3列アップをね。みーぱん参加は安心した。3列目もいろんな意味で安心した。ミクニンと新メデパルト隣なの新鮮で楽しみしかない。このちゃんをたなめてんのかよ。何度でも何度でも覗いてフロントのポジションをもらえないのは確かに少しばかりもどかしい気持ちがあるな。影ちゃんフロントか。影、正直影のフロントが一番興奮しました。頑張ってほしいね。ということで、サリナタルクで MV ではかっこいいミブちゃんが見れるって言ってたから、クールよりの曲になるんかな。まあ何にせよ曲解禁が楽しみだ。あと、次回の動画はあのメンバーの話題だ。多分明日の20時に投稿するから、チャンネル登録よろだぜ。ではまた。